あげよう、相馬。貴様はどうするつもりだ。普通に依頼された案件を捜査するだけさ。手を引けと言った。ごめんだね。では我々に協力しろ。もっとごめんだ。納税者を捕まえて協力しろ。だったら還付金をよこしな。あんたらが血税を無駄遣いした分だ。金を払えば引き受けるというのか。あんたらの頼みを受ける気はない。一つ聞きたい。答えられることならな。この案件でアイドラーのクラス B が殺されてる。知らないとは言わせない。首をバッサリと切られていたってな。やったのは誰だ。聞いてどうする。聞いてから決める。やったのは俺だ。そうか、短い付き合いだったな。綾木哲夫、アイドラー専属探偵。使い込みと横領を穴埋めするためにアウトフィットで魂を売った。適当吹かすなよ。嘘はつかん。だから殺したのか。そいつの人権は。公正な裁判を受ける権利は誰にだってある。よく聞け、阿行。綾木哲夫の手引きで国外へ移送された女は3人。うち2人はバラバラにされて死亡。1人は麻薬と売春で廃人同然だ。無論綾木哲夫をそそのかし、彼の逃げ道を塞ぎ悪に手を染めさせたのはアウトフィットだ。だがバラバラになり廃人にされた彼女たちの人権は。だからといって。阿行、貴様も先ほど公園で人を撃ったな。だがこれは正当防衛の意味もあるだ。ならば綾木哲夫は拳銃を携帯し、それをこの俺に向けて撃った。だから切った。それだけだ。あんたの実力なら殺さずにできたはずだ。課題評価だ。音速で飛んでくる弾は避けられん。兄を尊敬していたの。私に優しくて、探偵として一流で、男としてたくましかった兄を。兄を殺した犯人を探し出して、犯した罪に相当する罰を受けさせて。くそ、マイコ、すまん。とりあえず今、気が変わった。協力する。おう、どういう風の吹き回しだ。社会正義に反する蛮行への義憤だ。貴様に最も似合わないセリフだな。何とでも言え。伏せ姫とやらは俺が探す。知らない仲でもないんでね。何？貴様。誤解するな。何度か話しただけだ。だといいが、ボスはやや妙な癖がある。違うならいい。で、見返りは何だ。貴様もプロだろう。俺の目的はゴーストの正体、そしてクラス B を殺した奴を探し出すことだ。人のいなくなった夜に女を移送中目撃されたことがゴーストの噂になって回った。クラス B の探偵をやったのは目の前にいるしな。やったとは人に気が悪い。正当防衛と言ってもらいたいものだ。つまり目的はほぼ達成しているってわけだ。だがまだ足りていない。少なくともゴースト事件の実行犯を叩かせてもらう。これらに関する部分だけ協力する。実行犯を叩くなら先ほどの鉄詰めはやっておくべきだった。やつが実行犯だというのか。綾木哲夫と同じくな。見返りはなしでよいのか。俺の安全で払ってもらう。このままだとあんたにもっとおっかないところへ連れて行かれそうだからな。自衛の意味も兼ねて。なるほど、それなら合点がいい。いいだろう。一応交渉成立だな。だが。だが。この件が終わったら二度と俺の目の前に姿を現してほしくない。安心しろ、二度と会うことはない。
我々の仮の住まいは夜だけ空いてる。そうかい。日中は昼寝中か。そんなところだ。鬼丸は言ってしまった。伏せ姫を探し出し、女を国外へ移送している奴らを潰す。舞子の依頼へのせめてもの。すごい声だったな。ご近所で有名になるぜ。だって立て続けにいろいろなことが。そういえばその手に持ってるのは。これはお薬とか湿布薬とか加納止めとか。何かあったのかい。はい、それが。相談に乗るぜ。はい、実は女性の方が倒れていて。お？すごい怪我なんです。血も出ていて。だけど119にも110番にも通報するなと言われた。だな。そうです。兄はいないし、誰に相談しようかと思っていて。最初の相談相手が俺でよかった。実は知り合いでね。え？ロン毛の釣り目の女性だろ。そうです。よかった。探偵さんのお知り合いだったんですか。自力でここまで来たというのか。大した体力だ。まさに行き倒れだったわけか。はい。血を流してがっくりと倒れるものだから、もう119番って思ったんですが。彼女自身に止められたと。はい。彼女はどういう方なんですか。公安第4課っていう恐ろしいスパイ部下の課長さんだ。はい。いや、知らなくていい。疲れたのかい。はい。私の周りで急に変なことが起き始めて。兄はいなくなるし、変な電話はかかってくるし、行き倒れの女性と出会うし。そっか。ゴーストを観測し始めてしばらくしてからだから、ちょうど俺と会った時くらいからか。そうそう、そうです。探偵さんとお会いしてから変なことが起き始めたんです。悪かったな。悪運は伝播するらしい。よく手当てできてるな。両親を早くに亡くしてから兄とずっと二人きりでしたから、兄はああいう専門バカですし。生活面を支えてきたってわけか。はい。伏せ姫の命に別状はなさそうだ。伏せ姫さんというんですか。なんか不思議なお名前ですね。芸名らしいぜ。え、まさか芸能関係の方。いや、もっとアンダーグラウンドさ。じゃあ、ウォータービジネス？近いな。皆様の血税を浪費してるって意味じゃ、そっちよりタチが悪い。
傷の具合はどうなんだい？私は止血して消毒してガーゼを貼っただけですから。ですけど、何と言っていいか分かりませんが。いや、それ以上言わなくていい。大体分かった。そうだな、この手の傷なら大方は。そんな、すいません、大声出してしまって。いや、それが普通だろう。俺はどうもこの手のことに関して神経が麻痺してるらしい。すまない。どのくらいで起きそうだ？わかりません。ただ思ったより傷が深くありませんでした。今日明日中には。なるほど、あとはこの女の体力次第か。あの、聞いたらいけないですか？この女性ってどういう。やめておいた方がいい。そうでなくても不穏な環境になり始めてるんだろ。これ以上君の生活を脅かしたくない。この女が気づいたら俺が連れて帰る。ごつい亭主が刀を持って待っている。しかしこんな大変なことになってるってのに、君の兄さんは何をやってるんだ？うちに戻ってきてからずっとああなんです。どうしちゃったのかしら。計画が狂ったとか、生涯の傑作を取り戻せとか。奥さんと死に別れたのが結構こたえたみたいです。兄さんの妻は死亡してるのか？あ、はい。で、計画が狂ったというその計画とは？わかりません。メイヤなんとかとか電話で言っていたのは聞いたことありますが。そりゃ兄はちょっと専門バカみたいなところありますけど、でもネクサスという会社と付き合い始めてから。あの探偵さん、なんだい？どうしたんですか？すっごく深刻な顔をなさってました。いや、なんでもない。君の兄さんはネクサス社の社員だったのか。あそこはその一流企業じゃないか。はい、研究の鬼でしたね。結婚した後もずっと研究研究で。三剣さんが死んでから変わってしまって。今なんて言った？はい、つまりな、今なんて。これ以上聞くと彼女のためにならないから。起きていたのかい。趣味悪いぜ。この間は邪魔してくれたから、今日は私が邪魔したわ。体はもう大丈夫なのかい？ええ、そこまでやわじゃないわ。寝かせてもらったから十分よ。公安第四課の課長さんか。改めて初めましてかな。アイドラークラス A の阿行相馬、噂は聞いてるわ。凄腕のようね。すごく運が悪いだけさ。瀕死の重傷って人間がもう回復するのか？私たちはね、特別なの。鬼丸から聞いたわ。アウトフィットの悪事を次々と暴いているそうね。買いかぶりすぎだ。悪運がついて回ってるだけさ。アイドラとは接点がなかったけど調べてみたわよ。国際、特にクラス A は世界に30人しかいない。だけど並の30人じゃない。世界の凶悪犯罪の2割がこの30人に解決され、あるいは解決のきっかけとなっている。驚くべき数字だわ。政府や公的機関からの依頼も増
増えつつある。恐るべき組織ね。そんな探偵の一人に出会えるなんて光栄だわ、アギオ総は。言っておくが、俺は一番味噌カスなんでね。何せ運の悪さだけで世の中渡ってる。他の探偵先生たちに申し訳が立たんよ。で、それだけ皮肉が言えるんだ。立って歩けるかい？ええ、体力は回復したわ。メンタルな部分もか？何か案じてくれているのかしら。いや、あんたが大丈夫ならそれでいい。意外に優しいのね。気を使ってるの？俺があの時声をかけなければこうはならなかったかもしれないからな。捕まったのは私のミス。アギオ、あなたのせいじゃない。むしろ私に対する嫌味になるわね。大丈夫、心の傷なんて爪の先ほどにも気にしてはいない。そういう訓練をされているの。そうか。警棒術というのがあるのよ。足腰立たなくなるの。だから脱出できたのよ。なるほど。災い転じて福となしたと。変な人ね。私なんかを女として扱ってくれるわけ？見た目はすこぶる付きだからな。俺も健全な男なんでね。君を捕まえた連中はどうなった？当然五体満足ではないのだろう。遠いところへ行ったわ。私はね、とっても高いの。さすが忍者軍団の頭領だ。おっかないね。褒め言葉？無論だよ。一つ聞いていいかい？ダメ。国家秘密法に抵触するから。ざけんなよ。そんな法律はクソくらいだ。いろいろと聞かせてもらいたいことがある。まずはアギオ総合、情報は無形財産といってね、とても高いものなのよ。アッシュみたいなことを言いやがる。それをタダでもらおうというの？で、どうすればいい？どうしたらいいと思う？平凡な回答は期待されてないんだろうな。男女の語り合いに言葉は不要じゃなくて。大胆だな。鬼丸から聞かされてるわよ。どんな男かと心待ちにしていたの。こんな男でがっかりしたかい？いい男で安心したわ。帽子を取って。目が素敵ね。吸い込まれそう。帽子や髪でなぜ隠すの？恥ずかしがり屋なんだ。凄腕のディテクティブはどうやって女を扱うのか知りたいわね。ここで試すのかい？隣に女の子が寝てるぞ。その方が燃えない。病気だな。妙な癖ってのはこのことか。言っておくが、俺は割と淡白でね、女の子と遊んだ後はグーグー寝ちまう方さ。嘘でしょ？野獣みたいな匂いを発散させておいて。えらい言われようだな。女を征服できない男と私は信頼関係を結べないわ。じゃあ、あのゴリラ野郎はあんたを征服したってのかい？彼とは信頼関係ではなく主従関係を結んでいるわ。主従の間にあるのは信頼ではなく服従の心よ。服従と信頼の違いも聞いてみたいもんだが、それよりもあんたに聞きたい。ダメ。伏せ姫でいいの？伏せ姫、いいかい？いいわよ、アギオ。女をあしらう器用な男が信頼に値するのかな、あんたにとって。信頼に値する男は
女を征服できる男よ。だけど逆は成り立たない。そういうことね。まず征服しろと、こういうことかい。別れた奥さんも征服されることを望んでいたのではなくって。あらあら、怖い顔。調べたと言ったでしょ。傷ついたかしら。まさか。事実だろうな。ジン・アヤメは公安でもブラックリストに載っている重要人物よ。知っていた？俺をいたぶって楽しむつもりかい？別れた女の話にいたぶられる、ナイーブでシャイなあなたと戯れてみたいわ。いろいろと情報を教えてくれ。教えられると思うの？誰も見ちゃいないし、聞いちゃいない。あんたの裁量一つだろうが、現場責任者だろ。難易度は高いわよ。その方が燃えるさ。やる気満々ね。いろいろなことが気になるから。